発車します。
車、愛知行きが8両編成で参ります。黄色い線の内側でお待ちください。まもなく2番ホール各駅停車1万円行きが8両編成で参ります。黄色い線の内側でお待ちください。まもなく2番ホール各駅停車1万円行きが8両編成で参ります。黄色い線の内側でお待ちください。